し花畑さんの人生甘くないと思った方。バンドのライブでボーカルをしている彼氏が突然だけど俺の大切な人を紹介します。というので緊張している。それは美咲です。私じゃなかった。ということで人生甘くないと思った方。これは最後の女の子はね、ああいうの町はうちの娘がね、会わしたい人がいるってメール来た。で、ほんでもう、あれね、ここにしながら中学でもったら、知り合いのメールをまた出てきて、その人と合わせて、お世話になってるからっていうね。全部勝手にこっちはそうなんですけど、だからそう今もう働きだから今来てますから。数年前までバイトしてたよね。そうなんですよ。だからここ100個譲って楽しい時間が取れればいいと思って、その代わりにじゃあ6個で出すよ。でもそれだけ全然いいんですよ。達成の段階。そうですね。だから内村の経験が生きてるのか来てますね。内村は僕出してくれるでしょって言われてショック受けてね、男がもう一度出してくれますよねって言われて初めて来たわけです。こっちはもうさすがにはだからこんなって言ってますから、楽しい時間になるから過ごしますよって思って帰ってきたことがで、でもさ、その4日間5日間ね、仕事が休みなわけじゃない。だからその分のお金っていうのもらえると思うんですよ。以上の感じがやっぱ来ると、やっぱ好きって私が言ったそうそういう人が好きなの。そうだね。私が持ってる以上にお金要求してんじゃん。お前大黒の気持ち分からへんねん。そうですよ。なんでですか。だってお金を要求しないじゃん、好きな人に。するよ。しないですよ。好きな人にみんなでご飯要求するよ。